はい、私たちが滞在している隣のホテル、ピンクのホテルでございます。ですね、こちらでピンクパンケーキが食べられるっていうことで、私ちょっとチャレンジしてこようかなと。で、女性ホルモン上げていこうかなと。ピンクパンケーキが食べられるって来たんですけど、おー、ピンクピンクですね。はい、こちらはロイヤルハワイアンホテルのカフェに来ております。うちのホテルの隣なんですけれども、ピンクパレスとも呼ばれているんで、ピンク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 です。で、海見えないかな、本当に海があるんですけれども、ここに来たわけは、ピンクパンケーキ、ピンクパレスパンケーキというのがあって、それを食べるために来ました。もうツーリストなんですけれども、これで女性ホルモンを上げていきます。ではこちらのピンクパレスカフェで、サーフラナイカフェですかね、でついに来ました。ででーん、このピンクパレスパンケーキ、なんと20ドル、恐ろしい額でございます。そしてこちらのジョンさんのブレックファースト、これが22ドルでございます。恐ろしい。いただきます。いただきます。ついに来ました、ピンクパレスパンケーキです。このサイズで20ドル、ありえません。ぼったくりと分かっていてやってきました。ピンクパンケーキを食べて女性ホルモンを上げていこうかと思います。これこそぼったくり、こんなぼったくりを信じて、いや信じないとね。じゃあピンクパレスパンケーキ食べますね。じゃあこのピンクパンケーキ20ドルでございます。いただきます。すごい、これツーリストぼったくりですね。ほら、至って普通のパンケーキです。You like it? いや、特にこだわってこれ、いや、ココナッツ、本当、いや、ココナッツ取ってます。もうピンクにこだわる必要ないですよ。まあでも物は試しで一回は、はい。すごいな。Sorry. あ、That's all right. That's all right. マジでピンクパンケーキ食べに来ちゃったよ、本当に。こんなの食べてる人誰もいない感じよ。あ、いけない。ポジティブでいかないと。ピンクパンケーキ食べて盛り上がっていきます。ロイヤルハワイアンホテルでついにピンクパンケーキを、ピンクパレスパンケーキを食べました。うぅ、so bright。 では次はパールハーバーに行ってきます。